何がどうなってるの？考えられることは一つしかねえ。今回の件の首謀者が加工編に変えちまったせいで、歴史がごちゃごちゃになって、本来あるはずのものや人があんな風に消えちまったってことだろう。いや、でもまだ関係があるって決まったわけじゃ。ならあれを見てみろ。え？さっきまでいた人が。さっきの二人もきっと歴史の改変で出会わなかったことにされちまったんだろう。そんな。悲しんでる暇なんかねえぞ。今は何かしらの理由で大丈夫かもしれないが。いつ私たちがああなるかわからねえ。じゃあ、どうすればいいの？行くんだよ。え？だから、私たちも過去に行くんだよ。これ以上奴を野放しにしておけば、さらに世界は悪い方向に行っちまうかもしれねえからな。でも、どうやって過去なんかに行くの？タイムマシンも盗まれちゃったし。ならもう一個作れ。いやいやいや。無理だよ。あれは私が作ったけど、私が作ったものじゃないから。はぁ？前に作ったことあるんだろ？ち、できねえって言うならしょうがねえ。とりあえずエイリンのところに行ってみるか。あいつならタイムマシンの一つや二つ作れそうだしな。でも、エイリンもきっと私たちのこと覚えてないよ。まあなんとかなるだろ。なんでわかるの？かん。まあ、何にせよ動かなきゃ何も変わんねえからな。ほら行くぞ。当たって砕けろだ。砕けちゃうの。勢いで来ちゃったけど本当に大丈夫かな。今さら何言ってんだ。ん？あそこにあるのってなんだ。え？いや、あそこに明らかに罠っぽい台車が置いてあんだ。え？なんであんなところにタイムマシンが。はぁ？あんな台車みたいなのがタイムマシンなわけ。おい。何かの罠かもしれねえんだ。あんまり近づくと危ねえぞ。やっぱりタイムマシンだ。どうしてこんなところに。こいつが本当にタイムマシンなのか。私にはどう見てもただの台車にしか見えないんだが。それは間違いないよ。私が作ったタイムマシンもこの形だったから。へぇ。まあそんなことより都合よくタイムマシンが見つかったんだ。誰かに見つかる前に早く過去に行っちまおうぜ。そうなんだけどさ。でも、あまりにも都合が良すぎない。たまたまタイムマシンを探してる時に偶然起きてたなんてことある？ヤミちゃんの言った通り何かの罠かもしれない。確かにそれは気になるな。そもそもこのタイムマシンを作ったのは、あいつ、しか考えられねえよな。あいつに直接聞いてみるのが一番なんじゃねえか。私もそうしたいけど。でも、考えたくないけど。もしこの一連の出来事にエイリンが関係してたとしたら。まさか。あいつに限ってそんなこと。私もそう思ってたよ。霊夢やマリサは絶対に大丈夫って思ってた。でも。やべえ、誰か来るぞ。主、お前が不安になるのもわかる。だけどな、私たちはそれでも前に進んでいくしかねえんだ。先のことは、先になった時に考えればいい。今は行くしかねえだろ。うん。誰かいるの？ちょっと待ちなさい。急げ。うわぁ！いててててて。もうちょっと安全運転しろよな。いや、ヤミちゃんが急げって言うから。なに？と？こんなことしてる場合じゃねえな。ここが過去。多分な。とりあえずもうすぐ、この時代の私たちがあのふざけた背伸ばし機械を試しに来るはずだ。犯人は必ずその瞬間を狙ってくる。そういえば、なんでヤミちゃんはこの時代のこの時に犯人が殺しに来るってわかったの？簡単だろ。犯人の強さがどれくらいかはわからねえが、私たちが別れる前と後では明らかに後の方がやりやすい。でもそれだと別れた後ならいつでもいいことにならない。
あのなぁ、霊夢とマリサに覚えてねえって言われたんだろ。ってことは過去を変えられた世界では一度も会ったことがないってことになるだろ。でも、あの場所には霊夢がいたじゃねえか。あ、つまりエイリンのところに来てから霊夢が私たちが別れるのを見るまでの間に殺されたことになるってことだ。どうかしたか。いやさ、もうすぐこの時代の私たちがここに来て霊夢が一連の流れを確認するはずでしょ。だからさっきからそう言ってるだろ。でもさ、霊夢、なんかもう帰ろうとしてない？はぁ？いやいや、これからきっと何か忘れ物とかして戻ってくるだろ。見えなくなっちゃうよ。あいつどこ行くんだよ。これで大丈夫だ。何が大丈夫なの？まあ気にすんな。霊夢があんなところにいたのはヤギちゃんのせいだったのか。おっと、もうすぐ時間だな。とりあえず隠れて監視できるところを探そうか。ここなら大丈夫だろ。あ、来たよ。ここからは一瞬たりとも気を抜くなよ。いつ誰が来るかわからねえからな。来ないな。ヤミちゃん危ない。ヤミちゃん。大丈夫だ。これくらいどうってことない。どうやら私たちがこいつを見つけるより先に、私たちの方がこいつに見つかっちまったみたいだな。それより、お前がこの件の黒幕か。そっちがそう来るなら話は早い。ぶっ倒してとっ捕まえてから、そのフードの中身をゆっくり拝ませてもらうぜ。剣の使い方から何から何まで甘えよ。まだ続けるか。やっぱり強いっすね。団長。どうして？アストが。ここって過去でしょ。過去のアストってこと？いや、あいつのあの嫌な感じ、前にも感じたことがある。あいつは間違いなく私たちの時代のやつだ。え？じゃあアストはどうやって過去に？過去に来れる方法なんて一つしかねえだろ。まさか、盗まれたタイムマシンってこと？じゃあ、この事件の犯人って、アストってことなの？それはわからねえが、少なくとも私たちを襲ってきた以上、可能性は高いだろうな。改めて聞くぞ。お前がこの件の黒幕か？クックックック。どうしてそんなことあなたたちに言うしかないんですか？これから死ぬってのに。く。はは、聞きたいことがあるなら力ずくで聞いてみたらいいじゃないですか。さあ、第2ラウンド始めましょうか。アスト、どうして？物分かりの悪い人だな。聞きたいことがあるなら力ずくで来いよ。やっぱり戦いはこれじゃないとねー。こうやって距離さえあれば、剣みたいな使い勝手の悪い武器なんかには絶対に負けませんし、何より。じゃあ、これならどうだ。だから言ってるじゃないですか。何より、脆い。何？
ぐ。ぐ。ヤミちゃん。これで終わりだ。ぐ。うん？おーい。お二人とも大丈夫ですか？助けに来ました。え？そいつはありがたいが、今のあいつはマジでやべえ。下がっててくれ。わかりました。危ない。助けに来たとは言いましたが、誰をとは言ってませんよ。おい大丈夫か。主、おい。ぐ。さなえ、てめえ。どうして？どうして？さて、どうしてでしょうか？おい大丈夫か。主、おい。ぐ。さなえ、てめえ。どうして？どうして？さて、どうしてでしょうか？ち、どうする？一旦タイムマシンで現在に戻るか。いや、あいつら相手に主を抱えながら逃げ切れる可能性はほぼゼロに等しい。なら戦うか。ダメだ。あと一人ならなんとかなるかもしれねえが。主を守りつつ二人を相手にするのはさすがに厳しい。どうする？ぐ。コチヤさん。あなたはあの場所で待機している予定のはずですが。なぜここに？例のあの人がどうやら仲間に加わるみたいなので、多少予定が変更になりましてね。あいつは最後までこの計画に反対してたんだぞ。そんな奴信用できるのか？さあ。それは私が判断することではないので。一体何のことを言ってんのかわかんねえが。奴らが揉めてる今なら。いける。どこに行くんですか？ぐ。どうせあなたたちはここで死ぬ運命なんです。無駄な抵抗をやめてくれたら楽に殺してあげますよ。ざけんな。私はともかく。こいつはお前らにとって仲間じゃなかったのかよ。てめえらのふざけた計画だか運命だかのせいで、こいつがどんだけ辛い思いをしたと思ってやがんだ。それに、こんなになるまでずっと。いや、こんなになった今でもお前らを仲間として信じてるんだぞ。そんなこいつを見て、お前らは何とも思わねえのかよ。うわぁ。くそ。なんとかしてこいつだけでも。これで終わりです。ごめんな。主。任務完了。ですね。いや、これからこの時代のこの人を始末して初めて任務完了だ。行くぞ。あれをいつまでもあいつに任せておくのも心配だからな。え？どうした？あれは？ここは？そうか。私は死んだのか。そうだ、主は。ん？なんだ？あれは？前の。ごめんな。私。
私な。お前が消えてから、いろんなところに行って、いろんなものを見てきたんだぜ。お前が大好きだった温かい人たちにもたくさん会ってきたんだ。いつかまたお前に会えたら、たくさん話をしようって思ってさ。ちょっと来るのが早いかもしれないけど、聞いてくれるか。どうして？もしかしてまだ死んでないのか？せっかくお前に会えたのに。まえ、いつか絶対お前に会いに行く。礼を言うのは私の方だ。ありがとう、まえ。あれは